使います。亀川、新里から縦、大竹経由して亀川のクロス、大竹が切り替えてここもプレッシャーに行きます。角田、ゴヤへ、ゴヤのシュート前半アディショナルタイム、ゴヤ今日2ゴール目、長崎追加点。恐るべき決定力。いや、びっくりしましたね。まあ、角田もいいタイミングで小屋に入れたと思うんですけれども、それがまあ空中戦ではなく足元に入れるような速いボールだったんですが、少しファーストタッチが浮いたんですけれども迷いなく右足振り切りました。まあ、ディフェンス2枚でアプローチには行ってますけど、プレッシャーにはなってないですし、シュートコースは消せてないですね。浮いたボールに対して体をうまく倒し、見事なゴールでした。